左の歯、上下上田の剣士、いつだろう、4日に気づきました。なかなか難しいんだよね、そういうの気がつくのも。ほんと、亡くなってました。どうしても、ってことはさ、何歳なんだっけ。5歳か。歯周病ですよね。だから歯周病ってさ、歯肉炎と歯根膜炎があるんだけど、歯肉炎では歯抜けちゃわないからさ、歯根膜炎って言いますか。あ、そういうのが、なんかその腫れてるとかそういうのは全然ないんですけど、うん、でもそういうので多分、はい、抜けるって、だって硬いの食べも食べてるから、でも硬いの食べてるからってそんな抜けないですもんね。そう思うんですけどね。体重が370で食べてるのがドライが、まあ、違う、気によって違うんですよね。はい、ここのとこなんか急にドライが少なくなってきちゃって。ウエットは10ぐらい。いや、そういうの。5g を10に増やかしてます。なるほど。で、それで、まあ、だからドライがこう、これが 5g ね。で、ささみはどれぐらいだろう。あげるときは 1g。ささみ 1g だったら毎日やってもいいですよ。はい、うん、たくさんやりすぎるといかんけどね。何が気になったっけ。気になった、なんかつけるような匂いがあったかな、ね、そうか、1ヶ月だから、はい、じゃあ、寄生虫予防の薬と、それから、はい、血流を良くする治療してもいいですか。はい、3分、100の3分ね。ごめんなさい。まあ、2本使って、腰、胸、お腹、血液中を回し、心臓も大きいし、で、まあ、あとお口もちょっとやれたらいこうかな、ね、まあでも5年で結構ね、今も通ってるんだけどさ、歯茎の腫瘍の子多いんですよ、もう、うん、で、まあ何歳かなしの時は7歳ぐらいでこう来て、もうさ、手術に、とても手術もできる年齢でもないしさ、この子はこういうのはやれないでしょ。歯ブラシ好きっていうか、やれるんですよ。あれが好きなんです。あ、歯磨きペースト、歯磨き粉ペースト。じゃあ、まあそれでちょっと舐めてもらいながら、多少でもブラシングしていただけると、はい、それだけやるだけでも全然違いますんでね、うん、確かにいつかやったら血が出たんですよ。で、その次やったら出なかったので、たまたまなんか当たっちゃったのかなと思ってたんです。いや、当たってんじゃないか。やっぱり血が出るところで歯周病なんですけど、だからどっか書いてもいいとこあります。あ、どこですけど歯がありますか。で、歯茎がありますよね、はい、だから、まあ、これが歯周病ですよね。で、まあ、歯槽骨って骨があるんですよね、はい、で、歯周病っていうのは大きく言うと、大きくて歯周病で2つあって、歯肉炎と、もう1個が歯周炎とあるんですよ。歯周炎とこの2つを合わせて歯周病で、歯周炎っていうのは炎症が歯茎にあるんだけど、さらに歯槽骨を通り越して炎症が起きちゃうと歯周炎になっちゃう。こうなるとここ相当ボロボロになっちゃうから、歯の根っこも炎症が起きてるから当然抜けちゃう。だからまた抜けない子の場合は抜くのが治療になってくるんですよね。痛いからさ、そういうのがあると歯ブラシすると血が出る、まあ、歯肉炎でも血が出る可能性はありますけどね。だから、まあ、抜けたのはかわいそうだけど、抜けちゃった方がいいんですよね。まあそうね、歯磨き好きだったらこれつけながら、はい、で、CT を舐めさせてくださいね、はい。で、まあ、今あったっけ、結構もう2、3年経ってるやつなんですけど、大丈夫ですか。もう2、3年経ってますね。新しくしてもらえますか。まあ、だいぶ残ってるんですか。はい、半分ぐらい。
2、3年はちょっとどう分かんないね。結構大きいチューブなんで。なんか大きいよね。これまだね、開けて1ヶ月ぐらいのやつ。あ、はい。これ使ってください。ありがとうございます。はい。でもそれ捨ててくださいね、はい、2、3年のやつは、はい。あと歯ブラシはさ、こういうのじゃなくて、あの赤ちゃんの丸いのがありますよね。あの全部にブラシがついてるやつ。あ、はい、わかります、はいはい。それで舐めさせてグニグニってやるといいですよ。はい、もし舐めてくれる。はい、それであのお薬なんですけど、はい、あの B の方のお薬ね、はい、が2日に1回飲んでますけど、ステロイドですね、はい、量を減らしていきますんで、2週間単位でね、はい、あ、そうか、その量を変えていきましょうかね。そのちょっとまだ試合を出しますね。5÷15÷はそうだ、最初の方が 0.13 ミリですね、はい、で、2週間経ったその後のが 0.09 と、はい、まあ、調子がまあまあだったら、はい、ちょっとずつ減らしてください。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ今用意しますね、すいません、はい。